アジアの未来は我々が導く。その言葉があの厳粛な会場に響いた瞬間、私の背筋に小さな旋律が走った。ニューヨーク国連総会の壇上に立った東南アジア某国の代表の前は控えるが、近年急速に国際的な発言力を高めている国である。私はその場に外交参与として出席していた。ただのジョークだったのか、それとも計算された牽制球だったのか。一見、軽妙なユーモアを交えた発言に聞こえたが、聞く側の国によっては、それはあまりにも挑発的に響く。事実、その発言の直後、隣国代表の顔が一瞬でこわばったのを私は見逃さなかった。その場に居合わせた複数の代表団がざわつき、空気は一気に張り詰め、議論の途中で席を立つ者も現れた。議長が慌ててマイクを取り上げ、その発言は本来の議題と趣旨が異なります。と制止した。続けて、意図の説明を求めます。と促したが、火に油を注ぐかのように、代表本人は苦笑しながらこう返した。ただのジョークです。と。だが、国際舞台においては、その、ただのジョーク、こそが火種になり得る。いい加減にしてほしい。国際会議は冗談を言い合う場ではない。そのような強い反発の声がいくつかの代表団から上がったと、後に耳にした。ネット上でも議論は過熱し、どれだけ厚かましい態度なのか、そもそも、そんなことを言える立場にあるのか、といった批判が殺到した一方で、ジョークを真に受けすぎでは、と擁護する声も一部に見られた。今回の件では、どこまでがユーモアで、どこからが挑発なのか、国際マナーと冗談の境界線をめぐる、極めて繊細な線引きが論点となったのだ。あの時、議場に走った静寂は、ただの沈黙ではなかった。議長が退席された代表の方々は、席にお戻りください、と促した時、私の隣にいた欧州の代表が小さくつぶやいた。これが、アジアのリーダー。か、SNS 上では、失礼だ、呆れた、笑えない、といった反応が飛び交い、国際社会における、振る舞いの作法の温度差が浮き彫りになった。そして興味深かったのは、当該国の国内反応である。現地メディアでは、小さなジョークに過ぎない、と報じられ、自国らしいユーモア、世界を笑わせた最先端のエンタメ、といったポジティブな見解さえ散見された。しかし一方で、常任理事国の一角を占める各国からは、明らかなプロトコル違反、先進国とは思えない振る舞い、とする厳しい批判も寄せられた。特に中国やロシアの代表団からは、声を揃えたように強い反発があった。ここは真剣な議論の場だ。常任理事国でもないくせに、なぜそんなに偉そうに語るのか。事務総長が同国出身だからといって、その国が偉いわけではない。報道によれば、そうした発言もあったようだ。さらにメディアがその一部を切り取り報じると、議論の温度はさらに上がり、国際常識とは一体どこにあるのか。ユーモアが通じないのは寂しいが、余裕のない国連で平和は実現できるのか、といった、両極端な声が世界中に飛び交い始めた。ここで、あえて私は問いたい。国際会議での、冗談は、どこまでが許容範囲なのか。茶室の中にすら礼儀があるように、国と国との言葉のやり取りにも、超えてはならない微妙な距離感がある。通常、政治家が国際舞台で言葉を発する際には、国内とは違う慎重さが求められる。その、温度差を、今回の出来事はまさに象徴していた。さらに、世界中の報道メディアに拡散されたことで、その国のイメージ戦略にとっても少なからぬ影響を及ぼしたのは、言うまでもない。冗談は時として、国益をも蝕む。それが、今回の教訓の一つではなかっただろうか。この出来事をめぐって、各国がどのように受け止め、どう対応しようとしたのか、その外交的な思惑の裏側に、私は次第に近づいていくことになる。言葉というものは時に、発した瞬間よりも、その後の解釈によって何倍もの重さを持つ。それを私は、この件で改めて痛感させられた。あの発言は、ただの軽口だったのか、それとも周到に準備された、挑発だったのか、発言そのものよりも、誰が、いつ、どこで、どういう流れで言ったのかそこにこそ、国際社会が注目したのだ。実際、
当該国はここ数年、日米との戦略関係を強めながら、国連や多国間枠組みにおいて、集権国家としての存在感を高めようとしていた。だからこそ、あの場での、導く側の国、という発言は、外交的アピールの一環だったのではないか、という見方が専門家の間で広がった。一部の外交関係者は、最近のエンタメ業界での成功に乗じて、調子に乗っているように見えた、とも語っていたが、それはやや表層的すぎる気もする。ただ、文化的な波及力と政治的な野心が交錯する中で放たれた言葉だったからこそ、各国の受け止め方にこれほどまでの温度差が生まれたのだろう。事実、国連事務局も水面下でこの事案に対処した。ある報告によれば、事務局側は発言の背景に誤解があった可能性がある、と説明し、議場の空気を落ち着かせようと動いた。一方、当該国の外交部も国内向けにコメントを発表し、あくまでユーモアの範囲であり、国際関係を害する意図は一切なかった、と釈明した。しかし、その釈明は国内では思ったほどの鎮静効果をもたらさなかった。野党や評論家からは、外交が軽すぎる、国益を損なっている、といった批判が一気に吹き出し、政権批判の材料と化してしまった。SNS 上では、何が悪いのかわからない。国際社会ってそんなに冗談通じないのか、という声と、国際舞台でふざけるな。これは明らかに国家の格を落とした、という厳しい声が真っ向からぶつかり合った。私は思い返すこれは初めてのケースではない。過去にも、国際会議の場でジョーク混じりの発言が予期せぬ波紋を呼んだことは幾度もあった。とある欧州の代表が、他国を揶揄するような言い回しを用い、後日正式に謝罪した例もある。当初は、冗談のつもりだった、と釈明したものの、誤解は深まり、両国関係は数ヶ月にわたって冷え込んだ。つまり、軽い一言であっても、国の文化や外交姿勢を問われるのが今の時代の現実だ。今回の出来事もまた、国際社会における空気を読む力、そして相手国の価値観を理解しようとする努力の重要性を私たちに教えてくれた。その後、当該国の外交当局は各国に個別で説明や対話を重ね、事態の収束に向けて動いたという。国連側も、この発言を、軽率なもの、として内部処理し、特段の制裁や声明を出すことはなかったと報じられている。だが、外交とは記録に残らずとも、記憶には確実に刻まれる。今後、当該国が同様の舞台で発言する際、より慎重になることは間違いない。この件をきっかけに、発言の品格を問う声が国際社会で高まり、一部では国連スピーチガイドラインの見直しを求める動きさえ出てきたという。言葉が持つ力、それがどれほど深く、どれほど遠くにまで波紋を広げるのか、私たち一人一人がその現実をもっと意識すべき時代に入っている。今回の発言騒動は政治家に限らず、文化人や芸能人までもがその言動に慎重さを求められる現代の縮図であり、そして、それを支える私たち国民にもまた、責任ある見方と受け止め方が問われている。さて、次に私は過去に国際社会を揺るがした3つの事例を紹介しようと思う。その第一が、とある世界的アーティストによる発言だった。私が過去に目の当たりにした国際的波紋を呼んだ発言の例をいくつか紹介したい。その第一は、ある世界的に有名な日本人アーティストによる発言だった。2020年10月、かつての極東戦争の終結70周年を記念するイベントで、彼はスピーチの中でこう語った。我々は共に困難を乗り越えた。犠牲を忘れてはならない。と、日米の同盟と苦難の歴史に言及したのだ。するとその数時間後、中国本土の SNS では、中国兵の犠牲を完全に無視している、とする非難が殺到。反発の声は炎のように広がり、彼の所属事務所や、提携していた中国系企業も強く揺さぶられることとなった。現地メディアは連日、発言の是非をめぐる論争を繰り広げ、中国語での不買運動を呼びかける動きも生まれた。一方、日本国内では何が問題なのかわからない、とする擁護の声も上がり、アメリカからは感謝の意が公式に表明された。
この事例は、歴史認識の違いがいかに国境を越えて衝突を生むかを如実に示している。なお、本人は騒動後、追加の発言を控えたままだった。次に挙げたいのは、2019年に当時の日本首相、村田元総理が離島視察を行った際の発言である。その島は、国際的には領有権が未確定な地域で、訪問そのものが非常にセンシティブな行動だった。村田総理は視察後、我が国の領土に対するいかなる侵犯にも断固として対処すると強い言葉で領有権を主張した。この発言は即座に近隣諸国の外交当局を刺激し、外務省は緊急の抗議ルートを通じて対応に追われた。国内では毅然とした愛国的な姿勢だとして支持の声が高まり、一部メディアは拍手を送るべきだと論評した。だが国際社会の反応は冷ややかだった。米国務省は速やかに対話による解決をとする声明を発表し、その発言以降、日中、日韓関係は冷却化し、経済協力、観光交流にも目に見える影響が出た。この一件は、政治家の言葉が外交、経済、文化にまで広範な影響を及ぼすことを明確に示した恒例と言える。三つ目の事例は、ある著名な日本人女優による行動にまつわるものだ。2005年、スイスで行われたファッションイベントで彼女は、ある領土問題に関する主張がプリントされた T シャツを身にまとって登場した。日本国内では、勇気ある発信として絶賛されたが、隣国では政治的意図があるとして強い反発を受け、彼女が出演する CM は一部地域で放送中止となり、SNS ではボイコット運動が発生した。その後も彼女は一貫して自身の主張を変えることはなく、日本国外での芸能活動の再開を望む声はあるものの、実現には至っていない。この出来事は、芸能と政治の境界がいかに曖昧であるかを物語っていると同時に、国境を越えた文化交流の繊細さを浮き彫りにした。今日では、著名人であっても、一言が国際問題の火種となることは珍しくない。その言葉が国内では愛国と称賛されても、国外では敵意とみなされることがあるのだ。SNS の発達によって、その一言は瞬時に全世界へと拡散し、記録として永遠に残る。そして、その解釈は国や文脈によって全く異なる。背景には、歴史認識やナショナリズム、教育や報道に根ざしたナラティブが複雑に絡み合っている。だからこそ、発言の意図と受け止め方の乖離に、我々は常に細心の注意を払わねばならない。国際社会で発言する者には、それに見合う責任と覚悟が求められるのだ。時に、沈黙こそが最良の選択肢となることすらある。一言が誰かを勇気づけ、同時に誰かを深く傷つけるかもしれない。だからこそ、私たちは常に想像力を持って言葉を選ばねばならない。これからも国境を越える発言は増えていくだろう。だがそのわけ、異なる文化や歴史に対する理解と配慮も、これまで以上に必要とされる時代に突入したのだ。軽率な発言が引き起こす混乱、それを未然に防ぐために、我々は何を学び、どう向き合うべきか、そして、ナショナリズムという感情の本流と、どう距離を取りながら外交を進めていくのか、それは、もはや一国の課題ではない。グローバル社会に生きる私たち全員の共通の宿題なのだ。当時の日本政府の対応は、対話と冷静な外交に徹していた。しかし、その一方で、日本の立場や歴史的背景に対する配慮はほとんど見られなかった。結果として、外交の糸口は何度も見失われ、話し合いはいつの間にか空転していった。当該国の首脳による演説は、国内では英雄的とも受け止められたが、国際社会からは一様に不安視されていた。本来であれば冷静さと沈着さが求められる立場にある国家の元首としては、あまりにも情緒的な言動だったと言わざるを得ない。この頃から、当該国のメディアでは反日、反中の民族主義的な論調が目立ち始め、中でも強硬な発言を繰り返してきたある著名な歴史活動家の言葉が、しばしば引用されるようになっていた。彼は長年、日本の領有権主張に対抗する運動を続けてきた人物であり、領土問題や歴史教育に関しては、
常に感情的かつ過激な論調で知られている。日本の教科書は歴史修正の極みだ。そう言い切り、日本国内で開かれた展示会に抗議文を送り、開催中止に追い込んだこともあった。彼の行動は母国では民族の英雄として称賛されたが、日本国内では対話の機会を奪う存在として受け止められた。このような人物が知識人として持ち上げられてしまうこと自体、当該国の民族的感情がいかに極端に偏っているかを示す一例だと私は感じていた。さらに驚かされたのは、2023年にある俳優が SNS に投稿した内容だった。彼は福島第一原発の処理水放出問題に関連し、日本の水産物は絶対に食べない、と断言した。その投稿には、日本、危険、という断定的なニュアンスが含まれており、科学的根拠を無視したその発言は、両国間の誤解を深める原因となった。彼の社会的影響力を考えれば、その言葉が持つ波及力は計り知れない。国際機関の評価を受け入れていた日本政府とは裏腹に、当該国の国内世論は真逆を向いていた。このように、著名人が不安を煽ることで、冷静な議論の土台がさらに遠のくことも少なくない。そして根本には、民族主義的な言動が歓迎される文化的土壌が存在する。反日的な内容であっても、正義として称えられる傾向が強く、政治家も芸能人もその空気を読み、発言を選ぶケースが多いのだ。人気や支持率のために、日本批判が利用される。それは外交上の摩擦を超えて、感情とナラティブのぶつかり合いにつながっていく。特に問題なのは、こうした言動が国内に止まらず、外交関係そのものに波及してしまうことである。たとえ日本側が事実と論理をもって冷静に反論しても、相手側には感情的に受け止められてしまう。歴史認識や安全保障といった重大な課題であっても、この構図は崩れない。一部の過激な発言が国民感情を刺激し、結果として両国間の信頼構築を妨げているのだ。だからこそ日本は、当該国との関係性において、より慎重であるべきだ。これは単なる政治交渉ではない。民族的アイデンティティに深く根ざした問題でもあるのだから。表面的な謝罪や情報提供だけでは、根本的な対立の解決には至らない。何を大切にしているのか、どこに敏感に反応するのか、相手の感情の構造を見極めなければ、真の対話は成り立たない。また、当該国社会が一枚岩ではないことも忘れてはならない。民族主義的な発言に疑問を抱く知識人や若者も確かに存在している。しかし現実には、声の大 T 側が注目されやすく、冷静な声がかき消されてしまうことも多い。そのような状況において日本が感情論に巻き込まれず、誠実に事実と論理で対話を続ける姿勢こそが求められている。一方で、挑発的な言動には毅然とした姿勢を貫く必要がある。その、静かな強さ、と、理性的な距離感を両立させることが、長期的な信頼の第一歩なのだ。当該国社会における民族主義は、時に外交だけでなく経済にも予期せぬ影響を及ぼす。だからこそ我々は、表面だけでなく、その感情の構造そのものを理解する努力を怠ってはならない。付き合いの前提として、感情という荒波の中に、冷静な地図を描く覚悟を持つべきである。そして今私は、今回の出来事に対する海外からの素直な声を紹介したいと思う。今回の発言騒動を受け、私のもとには様々な国の友人や関係者から率直な声が届いた。あるヨーロッパの外交官はこんな疑問を口にした。どうして、あれほど自信たっぷりな発言ができるのか理解できないよ。国連で事務総長を出したことが、あの国にリーダーの資格を与えるとでも思っているのか。そもそも国連では、直接の利害当事者にならないような国が選ばれることが多いのに、完全な誤解だ。他にも、食文化にしても、辛みばかりが強くて、素材本来の味を台無しにしているように感じる、と語った人もいた。我が子には、あの国の料理が給食に出たら、できるだけ避けるように伝えている。と、口には出しづらいが率直な意見が寄せられたことも記しておきたい。また、近現代史の中で民主主義を勝ち取った国
として語られることの多い当該国だが、勝者となったはずのその国民の中に、今なお傲慢な発言を繰り返す声があるのは、歴史から何も学んでいない少佐だ、と語る指揮者もいた。本当に歴史から学んだのであれば、他国に対してこそ謙虚に、思いやりを持って接するはずだ。そんな声もあった。当該国の女性は確かに美しい。しかしその内面に潜む強烈な劣等感こそが、時に攻撃的な言動を生む要因ではないかと、同性である女性からの分析もあった。もっと自然な自分を受け入れられるようになれば、発言も柔らかくなるのに。と、ある実業家はこう語った。明日から、その国の企業と協議が始まる予定なんだが、もし彼らから民族主義的な雰囲気を感じたら、その場で交渉を打ち切るつもりだ。我々が求めているのは、誰かのプライドを満たす商品ではなく、世界中の人々の幸せに貢献できる製品だからだ。だからこそ、謙虚な姿勢こそが最も重要だと考えている。こうした声を聞くと、多くの人々が当該国の過剰な自己主張に違和感を抱いていることがわかる。また、日本だけでなく、中国からも精神的に自立できていないのではないか、という視線があることも否定できない。最後に、今回の出来事から私たちが学ぶべき教訓を改めてまとめておこう。第一に、国際舞台では、たった一言ですら、その国の顔、となるという事実だ。すべての発言が、自国を代表している、という意識と覚悟を持たなければならない。第二に、ユーモアの通じ方は文化や国によって全く異なるということ。国内では喝采を浴びる、リップサービスも、国際社会では全く通用しないどころか誤解を招く。そして第三に、どれほど些細に見える発言でも、想像以上の波及力を持つことを知る必要がある。安易に楽観視することなく、むしろ慎重すぎるくらいの慎重さで発言すべきなのだ。こうした教訓を胸に、私たちはこれからの国際社会において、どう信頼を築き、どう誠実に向き合うかを一人一人が考える時代に入っている。以上、今回の国連における発言騒動について、外交の現場に立ってきた一人として、私の見解を述べさせていただいた。最後までご覧いただき、ありがとうございました。皆様のご意見やご感想が、今後の対話を育む大きな力になります。どうぞコメント欄にお寄せいただき、よろしければチャンネル登録と高評価もお願いいたします。ジンバ共和国の大統領が放った一言に、世界中の空気が凍りついた。我々は日本を選びます。他のどの国でもなく、日本です。その発表を皮切りに、アメリカ、中国、ヨーロッパの各メディアが一斉に、速報、おうち、CNN は、信じられない逆転劇、と題して特別番組を放送し始めた。資源でもなく、金銭でもなく、軍事協約でもない。ただ一つ、記憶によって選ばれた国、その相手が日本だったという事実に、世界は驚きを隠せなかった。しかし、これはあくまで、結果、に過ぎない。物語の本当の始まりは、遥か昔、世界の光が消えた、ある国の暗黒の時代に遡る。パン一切れの価値が300億ジンバドルになったその日、国家は崩壊し、病院からは電気も薬も医者も消え失せた。誰もがその国を見捨てた中で、ただ一つ、最後までそこを離れなかった国があった。そして、それから17年、今、その国の国旗は、アフリカの大地に、誇りの名のもとに高く掲げられている。誰も知らなかった日本とジンバの間にあった、驚くべき物語、感動の実話を、今皆様にお伝えします。ご覧いただけましたら、ぜひ、いいね、と、チャンネル登録、をお願いします。皆様の関心が、私にとって何よりの力となります。それでは始めましょう。私の名前は、ジョナス・カベラ。今、全世界が我々の決断に注目しています。ジンバの大統領官邸前には、数十台の海外メディアのカメラがひしめいていました。皆さん、本日は歴史的な発表をいたします。雲南が大統領が演壇に立つと、記者たちのざわめきは一斉に止まり、静寂が訪れました。近年、我が国の鉱物資源開発をめぐり、世界の列強から様々な提案が寄せられました。
アメリカは最新の先端技術を提示し、中国は莫大な資金を差し出しました。欧州連合は多くの条件を掲げ、ロシアもエネルギー協力を申し出ました。私は記者席を見渡しました。CNN、BBC、ロイター、中国新華社、ロシア国営テレビ世界を代表する報道陣が一堂に集まっていたのです。誰もが当然の結果を待つような表情でした。過去にも同じようなことがありました。多くの国が巨額の投資や支援を口にしてきました。しかし、我が国の状況が悪化すると、彼らはどうしたか、皆、去っていきました。その言葉に、大統領の声はどこか寂しげでした。アメリカは人権問題を理由に支援を停止し、中国は金だけを採掘して撤退。日本も一時期は、腐敗リスクの高さから構造改革を条件に姿を消しました。欧州連合も中長期改革の約束を求めるばかりで、支援を打ち切ったのです。ただし、日本だけは違いました。一瞬、静けさが流れました。大統領は深く息を吸い、はっきりと言い切りました。だから我々は、日本を選びます。その瞬間、記者席がざわめきに包まれました。ウォール、ストリート、ジャーナルの記者が隣の同僚に囁く声が聞こえました。日本だって、あの条件で、まさか、CNN の特派員が手を挙げました。大統領、聞いたところによると、中国は10億ドル規模のインフラ建設支援を提示したそうですが、日本はどの程度の支援を、すかさずロイターの記者も問いかけます。欧州連合は、鉱物の無関税輸入とともに、3億ユーロの無償支援も提示したと聞いています。それでも、なぜ日本なのですか？大統領はしばし沈黙し、ゆっくりと語り出しました。我が国でパン一切れが300億人バドルだった時代を覚えていますか？インフレ率が50億%に達した、あの時期です。その時、日本が何をしたかご存知ですか？10カ所だった診療所を45カ所に増やし、12都市で予防接種率を 90% まで回復させてくれました。記者たちは言葉を失いました。スクリーンにはリアルタイムで字幕が流れます。ジンバのリチウム埋蔵量、世界5位、アフリカ1位、プラチナ埋蔵量、世界2位、クロム、世界2位。現在、グローバル EV 企業6社中5社がリチウム獲得競争中。BBC の記者が再び問いかけます。では、大統領、今回の決定とは具体的にどういったものでしょうか？大統領は力強く答えました。我が国の主要鉱物資源開発について、日本と戦略的パートナーシップを締結することを最終決定しました。リチウム、プラチナ、クロムといった鉱物は、今後、日本企業が優先的に開発できるようにいたします。中国新華社の記者は驚きの表情を隠せず、慌てて北京に連絡を取っていました。欧州連合の記者たちは互いに目を見合わせ、動揺を隠しきれない様子でした。なぜなら、日本は一切の条件を提示しなかったからです。日本は条件をつけずに現地の病院を改修し、医療人材の育成を支援することを申し出てくれました。他国のようにカーボンニュートラル実施や政治的条件を課すこともなく、ただ静かに行動で示してくれたのです。我々が信頼できる本当のパートナーは誰か。世界が背を向けたとき、日本だけが私たちに手を差し伸べてくれました。停電に覆われた村で、日本の技術者たちは太陽光パネルを設置し、医療機器がなかった病室で日本の医師たちは子供たちの命を救いました。AFP の記者は慌ててメモを取り始め、日本の NHK 記者さえも、その表情に戸惑いを隠せませんでした。まさか、日本の名がここで語られるとは、誰一人想像していなかったのです。私たちは、最も静かに行動し、最も遠くまで共に歩いてくれた国を選びました。それが、日本なのです。その瞬間、すべての視線が私に集まりました。大統領が私にマイクを手渡してくださったからです。私は、あの時日本から直接恩を受けたものです。そして、今日はこの場で、その物語を皆さんにお伝えしたいと思います。マイクの前に立った時、私の手には、今なお人馬の赤土が残っていました。17年前あの絶望の記憶が、昨日のことのように蘇ってきたのです。病床に伏していた母の姿、空っぽの病院、
そしてただ一つ、灯が灯っていた日本の診療所の風景まで、どうか、なぜ我が国が日本を選んだのか、その理由を最後まで聞いてください。これは単なる経済的な取引の話ではありません。これは、記憶の物語なのです。声が震えているのを自分でも感じました。でも、この物語は必ず世界に伝えなければならない。そう思いました。日本が我々にとってどれほど意味のある国なのか。そして、本当の友情とは何かを、私は2008年を一生忘れることはできません。その年、私は24歳、目の前で世界が崩れていくのを見たからです。けれど、あれは突然起きた出来事ではありませんでした。あの混乱に至るまでには、明確な経緯があったのです。2000年、当時のムガブ政権は、白人農場主から土地を強制的に没収し、黒人農民へと再分配を始めました。一見すれば、正義に聞こえるかもしれません。しかし、問題はそこから始まりました。土地を手にした農民たちの多くは、農業の経験がほとんどなく、農機具も資金も、技術も持っていなかったのです。その結果は、惨憺たるものでした。食料生産は激減し、タバコやトウモロコシといった主要な輸出品目も壊滅的な打撃を受けました。外貨収入が断たれ、政府は財政赤字を補うために、通貨を際限なくすり続けるようになります。中央銀行が裏付けのない紙幣を発行し始めると、物価は1日ごとに2倍、3倍と跳ね上がっていきました。追い打ちをかけるように、アメリカ、イギリス、そして欧州連合が、ムガブ政権の人権弾圧と汚職を理由に経済制裁を実行。海外資本は一斉に撤退し、外貨の流入は完全に断たれました。世界は人馬を孤立した国家としてみなすようになっていったのです。その頃から保健、教育をはじめとするすべての公共サービスが機能不全に陥り、公務員への給与も支払えなくなりました。病院には薬がなく、学校には教師がいない。だが、最も恐ろしかったのは、国への信頼が崩壊していくことでした。人々は政府や通貨を全く信用しなくなり、早く使わなければ紙くずになる、という不安が社会を包み込みました。誰もが物資を買い漁り、闇でドルを取引し始めたことで、インフレはさらに加速していきました。ある朝のことです。私はハラレの市場で、午前4時からパンを買うために、500メートル以上も続く長蛇の列に並んでいました。ジョナス、どうにかしてパンを買っておいで。母がそう言って、私に分厚い紙幣の束を手渡してくれました。それが、たった一切れのパンの代金300億ジンバドルでした。当時、年率のインフレはなんと50億%。朝に300億だったパンの値段は、昼には500億、夜には800億に跳ね上がっていました。店は1日に何度も価格表を書き直す必要があったのです。ねえ、これで焚き木の代わりにしようか。母が札束の束を手にそうつぶやきました。それが現実だったのです。紙幣は壁の断熱材や焚き付けに使われる方がはるかに役に立つ時代。人々は電卓で数えるのをやめ、札束の重さで金額を測るようになっていました。ついに政府は100兆ジンバドル札を発行するまでになりました。父が働いていた役所では、給料日になると手押し者がやってきたのです。けれど、それに積まれていたのは、お金、ではなく、ただの、紙の山、でした。父はその紙束を家に持ち帰りましたが、それでも食用油一瓶すら買えませんでした。その年だけで、国内では5000社を超える企業が倒産しました。私は毎日、店のシャッターが閉まっていくのを見ました。市の中心部には、テナント募集中の看板だけが並んでいたのを覚えています。ジョナス、お父さんが倒れた。母の悲鳴に、私は凍りつきました。父は心臓発作で倒れ、私たちは急いでハラレ総合病院へ向かいました。しかし、病院で私たちを待ち受けていたのは、あまりにも衝撃的な光景でした。救急室に、医師の姿が一人もいなかったのです。医療スタッフは、ほとんどが国外に流出するか、別の仕事を探して出て行ってしまったとのこと。申し訳ありません。今、先生は不在です。看護師がろうそくに火を灯しながらそう言いました。病院の電気はすでに止められていて、薬も、
ありません。心臓病の薬は、すでに3ヶ月前から尽きていたというのです。私たちはその夜、病院の廊下で夜を明かしました。看護師たちはろうそくの光の中で患者を見守ってくれていましたが、できることは何一つありませんでした。窓の外を覗くと、国連マークがついた車両が次々と出ていくのが見えました。国際機関のオフィスには、すでに錠がかけられていたのです。アメリカ USAID が医療支援を打ち切ったそうです。看護師の一人がつぶやきました。欧州連合も医療機器のプロジェクトをキャンセルしたとか、もう本当に誰も残っていません。その瞬間、私は悟ったのです。世界は私たちを見捨てたんだ。後に知ったことですが、同じ時期、日本もまた IMF という国際的な経済危機に見舞われていたと言います。けれど、日本はそれを乗り越えました。私たちはただ、崩れ落ちていっただけでした。父は、その夜を越えることはできませんでした。薬もなく、医師もおらず、電気さえない病院で静かに、息を引き取ったのです。私と、母と、そして妹だけが、その絶望の中に取り残されました。あの日、私は問い続けました。この国に、まだ希望はあるのだろうか。誰か、私たちを助けてくれる存在はいるのか。答えは、どこにもありませんでした。保健システムは完全に崩壊し、国際社会は一つまた一つと、この国を見限っていきました。しかしその時、全く予想もしなかった方向から、光が差し込んできたのです。それは日本という国からでした。父が亡くなってから数日後、今度は母の体調に異変が起きました。夜通し咳をし、呼吸も苦しそうで、熱も高かった。肺炎でした。お兄ちゃん、お母さん、病院に連れて行った方がいいと思う。妹が涙を浮かべながら訴えてきました。けれど、私たちに行ける病院など、どこにも残っていませんでした。総合病院は今も空っぽで、近所の小さなクリニックもすでに閉鎖されていたのです。隣村の病院は、近所のおばさんが声をかけてくれましたが、あそこも薬が底をついてしまったらしいわ。スタッフももう誰もいないって、おばさんは少し黙った後、ぽつりと言いました。町外れにね、変なコンテナみたいな建物があるの。あそこだけ、夜でも灯りがついてるのよ。一度、行ってみたらどう？私は母を背負い、その場所へ向かいました。歩くことおよそ30分そして、信じられない光景が広がっていました。周囲は真っ暗な中、その白いコンテナだけが、眩しいほど明るく灯っていたのです。近づいてみると、コンテナの屋根には見慣れない黒い板が乗っていました。後にそれが、ソーラーパネル、だと知ることになります。村の誰もが、そんなものを見たことすらなかったのです。コンテナの外壁には、赤と青を基調とした国旗のようなマークと、こう書かれていました。あなたのために、日本の心を込めて、その下には英語で、Japan AID と書かれていました。ドアをノックすると、現地の女性看護師がユニフォーム姿で現れました。その制服の胸元には、Japan AID と刺繍されていたのです。いらっしゃいませ。どうされましたか？その笑顔があまりにも優しくて私は思わず泣きそうになりました。母が息が苦しいんです。熱もあって、看護師はすぐに母を診察台に寝かせ、体温計と聴診器で診察を始めました。あんな医療器具を見るのは何年ぶりだったかわかりません。肺炎の症状ですね。でも、大丈夫。抗生物質があります。その時、彼女が言った一言を、私は一生忘れません。これは、日本の方々が送ってくれた薬です。もう少し遅かったら危なかった。でも間に合って、本当に良かった。診療所の中を見渡すと、本当に驚きました。棚には B 型肝炎、はしか、肺炎のワクチンが整然と並べられ、患者の診療記録も、英語できちんと記されていました。他のどの病院でも見たことのない、整った管理体制がそこにあったのです。看護師が説明してくれました。この診療所は、日本の JICA という機関が設置してくれたんです。太陽光発電で電力を賄い、夜間も稼働できます。お薬も、日本から定期的に届くんですよ。後になって知ったのですが、当時 JICA が我が国に送ってくれた緊急医療キットは500セット、太陽光発電キット200台、医薬品20種、
ワクチンは3万人分にも及んでいたそうです。母はその場で3日分の抗生物質の処方を受け、徐々に回復の兆しを見せ始めました。そしてその夜、母が私にこう言ったのです。ジョナス、生きられるかもしれないね。その言葉を聞いた瞬間、私はこらえきれず涙がこぼれました。父が亡くなってからというもの、母の口から希望のある言葉など、一度たりとも聞いたことがなかったのです。けれど、その小さなコンテナの診療所で、母は初めて生きるという希望を口にしてくれました。村の人たちも同じでした。あるおじいさんがこう言いました。この建物に書いてある文字の意味はわからん。けどな、あの日から我々は、それを希望の名前と呼んでおるんじゃ。まさに、その通りだったのです。他のすべての場所が闇に閉ざされる中、そのコンテナだけが明るく輝いていました。まるで灯台のように。そして、何よりも印象深かったのは条件がなかったということ。他の国際機関は何かにつけて書類を求め、条件をつけ、煩雑な手続きが必要でした。でも、この診療所ではただ、病んでいる人が来れば、見てくれる。ただそれだけだったのです。お金も取らない。身分証も求めない。信仰も、思想も、何一つ聞かれない。理由も条件もなく、ただ、そこにいる命を助けてくれる場所でした。その夜、私は帰宅して、母と妹に伝えました。日本っていう国があるんだって。その人たちが僕らを助けてくれてるんだよ。日本ってどこにあるの？と妹が尋ねました。僕にもよくはわからない。でも、一つだけはっきりしてる。世界中が僕らを見捨てたときその国だけはずっと僕らのそばにいてくれたんだ。翌朝から村の人たちが一人、また一人と診療所の話をし始めました。高血圧のばあちゃんが薬をもらったんだって。赤ん坊が予防接種を受けたらしいよ。怪我の治療もしてくれたってさ。そんな声があちこちから聞こえるようになりました。あるおじさんがつぶやいた一言が今でも耳に残っています。他の病院は病院なんかじゃなかったよ。けど、あのコンテナだけはまるで命の場所みたいだったな。あの時からです。私が日本という国を心に刻み始めたのは、そしていつか必ずこの恩を返さなければそう心に誓ったのもその時です。もちろん、あの時は知る由もありませんでした。17年後、自分がこの国の鉱物資源政策を左右する立場につくことになるなんて、そしてその時の記憶が今日の選択へとつながるなんて、2009年から2012年まで、私は絶望の連続を目の当たりにしました。国際社会が一人、また一人と私たちを見捨てていくのを見ているのは、本当にからかった。一番最初に立ち去ったのは、アメリカでした。2010年、ある日、USAID のオフィス前には大型トラックの列。スタッフたちは高価な医療機器を次々と車に積み込んでいました。なぜ、出ていくのですか？村の村長が尋ねました。人権状況が改善されない限り、支援を中止するよう、本国からの命令です。担当者は冷たく答えました。2011年からは、保健と農業への予算も凍結されることが決まりました。その年の終わり、アメリカは人員の半数を削減し、ほとんどのプロジェクトが打ち切られました。村人たちは、ただ呆然と去っていく車列を見送るだけでした。中国も同じです。2000年代後半から、近郊3カ所を開発していた中国企業は、2012年、何の前触れもなく姿を消しました。鉱山は勝手に閉鎖され、連絡も取れなくなりました。残されたのは、汚染された村と破壊された土地だけ。保証どころか、謝罪すらありませんでした。金だけ取って、いなくなったな。かつてそこで働いていた甲府の男性が、ため息をつきながらつぶやいた言葉です。日本は、もう少し、対面を取り繕った形ではありました。2010年、公式にこう発表しました。会計の透明性と行政リスクにより、構造改革が必要です。けれど結果は、同じでした。ほとんどのプロジェクトは中止となり、姿を消したのです。そして、最も傲慢だったのは欧州連合でした。民主主義と保健分野への取り組みが見られない限り、長期支援は不可能、と言い放ち、2011年に完全撤退。実際、
2010年代半ばまでには、ほとんどの支援が事実上凍結されていました。彼らは皆、去り、私たちは置き去りにされたのです。けれど、そんな中でも、むしろ、より深く私たちのもとに歩み寄ってくれた国がありました。それが、日本だったのです。他の国々が足を引き始める中で、日本だけは逆に支援の規模を広げてくれました。しかも、それは医療だけにとどまりませんでした。JICA と日本の NGO が連携し、栄養失調時に向けた粉ミルク支援プログラムが始まりました。孤児院や貧困層の子供たちの健康状態は目に見えて改善されていったのです。あの頃は、ただのおかゆ一杯が本当に貴重だったんですよ。孤児院の院長先生がそう教えてくれました。2011年からは教育支援も本格化しました。教師養成プログラムや補助教材、文房具の提供も始まり、授業が消えていた教室に、日本から届いた鉛筆と教科書が子供たちを再び集めてくれたのです。農業分野も同じように支援が拡大しました。JICA とある日本の NGO が共同で太陽光を使った灌漑システムを導入し、稲作技術を移転してくれました。電気もないこの土地に水が流れるなんて、農民のおじさんは目を丸くして何度もそうつぶやいていました。さらには公共行政のシステムにまで支援は及びました。2012年、ある村ではデジタル住民登録制度が導入され、手書きの帳簿に代わってタブレットで予防接種対象者の管理ができるようになったのです。その成果はまさに驚異的でした。12の都市で予防接種率が 40% 台から 90% 近くまで回復。孤児院への給食支援の対象は3200人に達し、太陽光冷蔵設備は7つの地方病院に導入されました。そして、JICA や日本の NGO から派遣された支援スタッフの数は年間で120人を超えていたのです。私はこれらすべてを見守りながら心の底から実感しました。本物の友とは困難な時にこそ現れるのだ、と。世界中の国々が我々を置き去りにした中で、日本だけは今も私たちと共にいてくれた。荒れ果てた中国の採掘跡地を通り過ぎるたび、私は思わず頭を下げてしまうのです。彼らは約束だけを残し、何一つ置いていかなかった。でも日本の診療所の前を通るときだけは胸を張ることができたのです。なぜなら、そこには希望があったから。その時、私は心に誓いました。いつか、必ずこの恩に報いよう。日本が私たちにくれたのは、単なる物資や技術ではありませんでした。それは、人間への、信頼、であり、希望、であり、はい、そのものでした。もちろん、その時点ではわかりませんでした。10年後、この国の資源を世界中が争奪するようになる未来がやってくることも、そして、その時に自分がどういう立場で、どういう決断を下すことになるかも。けれど、たった一つだけ確信していたのです。私たちを無条件で助けてくれた国は、世界でたった一つ日本だけだったということ。2015年、私は人生の転機を迎えました。ジンバ共和国の国家公務員試験に合格したのです。当時、31歳、ハラレの大学で保険行政学を専攻し、ようやく政府機関に入庁できました。最初に配属されたのは保健省の国際協力課。そして私が最初に任された業務こそが JICA 連携プログラムの統括だったのです。まるで運命のようでした。ジョナス君、君にこの業務を任せたい。課長がそう言ってくれました。日本との協力経験があると聞いているが、はい、個人的に大きな恩を受けました。そこから私は日本とジンバの橋渡し役として働き始めました。外務省、保健省、エネルギー省の連携会議に継続して出席し、日本とのパートナーシップの価値を政府内部で広く伝えていく役目を担ったのです。当時、JICA とジンバ政府の協力規模はまさに圧巻でした。2010年から2024年までの累計で、1800名以上の公務員が JICA 連携の専門研修を修了。日本からの専門家の訪問や技術ワークショップの回数も250回以上に上りました。私自身は、その中でも、
太陽光によるワクチン冷蔵庫拡大プロジェクト、栄養失調対策の共同研究支援プログラム、この2つの事業を直接調整しました。子供の頃に受けた支援を、今度は他の誰かに返したかったのです。2018年、ある日、私は、かつて母を救ってくれた診療所を再び訪れました。今度は、患者としてではなく、政府の関係者として、改善報告書には、私の名前が責任者として記されていました。あの時は、治療を受けるためにそこを訪れた。けれど今は、治療の仕組みを作る側になっている。胸が熱くなる瞬間でした。2020年、私は外務省の戦略資源開発室、エイドになりました。それが、今の私の職場です。この部署で私は、リチウム、プラチナ、クロムなどの戦略鉱物に関する国際協約の実務を統括しています。特に、電気自動車とバッテリーの需要が急増し、資源外交が重要性を増してきた時期、私は常に日本を最優先で検討してきました。他省の幹部たちにも、私は繰り返しこう伝えてきました。日本は、我々が最も苦しかった時に、助けてくれた国です。今度は、我々がその恩に応える番です。かつて私一人が受けた支援を、今度は国全体が受け取る時なのです。それが、私の信念でした。日本の支援が、一人の人材つまり、私を育ててくれた。そして今、その人材が国の未来を左右する決定を下す立場に立っている。これは、単なる、個人の成功物語、ではなく、国家成長の連鎖なのです。だからこそ、私は今日、世界中の皆さんにこう伝えたい。なぜ、私たちは日本を選んだのか。2023年の年末以降、私のオフィスの電話は鳴り止むことがありませんでした。アメリカ、中国、ドイツ、フランス、世界各国の資源担当者たちが、次々と私たちに連絡を取ってきたのです。理由は明白でした。電気自動車とバッテリー需要の爆発的な増加により、リチウム、プラチナ、クロム、ニッケルといった鉱物の価格が高騰。特にリチウムは2023年だけで価格が3倍に跳ね上がりました。そして、ようやく世界は気づいたのです。ジンバ共和国がいかに重要な存在であるか。我が国のリチウム埋蔵量は約210万トンで世界第5位。プラチナは南アフリカに次いで世界第2位。クロムもまた世界第2位の埋蔵量を誇ります。テスラ、CATL、フォルクスワーゲン、そしてサムスン SDI など、世界を代表する企業たちが、我が国の鉱物確保に本格的に乗り出してきたのです。1日に何通もの提案書が届きました。ジョナス局長、弊社は10億ドル規模の投資をお約束します。ドイツの自動車メーカーの担当者がそう語りました。中国政府は20億ドルのインフラ整備パッケージを提案しています。中国大使館からも直々に連絡が入りました。アメリカはさらに積極的で、バッテリー技術の全面的移転を約束する代わりに、リチウム供給の優先権を求めてきたのです。でも、私は違和感を覚えました。彼らのすべての提案が、鉱物の採掘にしか焦点を当てていないことに気づいたのです。そこに、地域住民への配慮は、全く存在していなかった。そんなある日、私は鉱山地域を視察に訪れました。そして、衝撃の事実を目にしたのです。日本は、すでにすべての準備を整えていたのです。2014年から、JICA を通じて鉱山周辺の村に、地域健康管理システムが導入されており、10年間で3万件以上の診療が実施され、ワクチン接種率は 95% にまで引き上げられていました。さらに驚いたのは、インフラでした。2017年から、鉱山と都市を結ぶ 2.5 キロの道路を舗装し、橋も補修されていた。診療所だけでなく、初等教育のための学校まで建設され、きれいな水を供給するシステムまで導入されていたのです。どうして、こんな準備まで事前にされていたんですか？私は、JICA の現地事務所の所長にそう尋ねました。所長は、にこやかに、静かに答えました。特別な理由はありません。ただこの地域の人々には、それが必要だと思ったからです。その言葉を聞いた瞬間、
私は心から理解しました。他国が計算していた間に、日本は人を見ていたのだ、と、アメリカの担当者が現地を視察に訪れた時のことです。ここにはもう医療施設があるんですね。道路も整備済みですし、彼は明らかに戸惑った表情を浮かべていました。誰がこれをやったんですか？日本です。と私は答えました。いつから？10年前からです。彼の顔が硬直していくのがはっきりとわかりました。自分たちがすでに手遅れだったことを悟ったのでしょう。中国の代表団も同じでした。巨額の資金を投じて何か新たに建設しようとしていた彼らにとって、すでに日本が必要なすべてを先に整えていたという事実は、まさに衝撃だったのです。そして、私が何よりも心を動かされたのは、地域住民たちの反応でした。ジョナス局長、他の国の人たちが、これから何かしてあげよう、って言ってきたんです。でも日本は、もう全部やってくれたんですよ。村の村長が、そう静かに語ってくれました。本当に、その通りでした。日本は、鉱物に興味を持つずっと前から、この地域の人々の暮らしを支えていたのです。ある日、鉱山の入り口で出会った子供が、私にこう言いました。おじちゃん、あの旗を見て、うちのおばあちゃんが言ってたの。あの旗が来るまでは、誰も私たちを助けてくれなかった。で、その瞬間、私は確信しました。日本こそが、我々の真のパートナーなのだ。と、欧州連合の代表団が、最後の交渉の席に着いたとき、私は彼らに、こう伝えました。皆さんの提案内容は、どれも素晴らしいものです。けれど、ただ一つだけ足りないものがあります。足りないもの、それは何ですか？信頼です。皆さんは、この土地の資源を求めました。でも、日本は、この土地の人を求めてくれたんです。その違いこそが、私たちの選択を決定づけたのです。実際、本当にそうでした。他の国々は、鉱物価格が高騰し始めてから突然現れました。けれど、日本だけは何もない時から、ずっと私たちのそばにいてくれた。彼らが欲しかったのはリチウムでしたが、日本が準備していたのは、子供たちの未来だったのです。私は思います。この一言こそが、すべてを語っていると、各国から届いた提案書を検討するための会議で、私は同僚たちに講話しました。私たちが今、決めようとしているのはただのビジネスパートナーじゃありません。これから何十年もの時間を共に歩む、本当の、同志を選ぶ決断なんです。ならば、答えは明白でしょう。すべての省庁の幹部たちが、静かにうなずきました。日本は、すでに行動で証明してくれていたのです。言葉ではなく、実績。だから、私たちは日本を選びました。なぜなら、あの国が先に、私たちを選んでくれていたからです。その日は、ジンバ共和国の歴史の中でも、私にとって決して忘れることのできない一日となりました。雲南が大統領のもとに、企画部、外務省、保健省、エネルギー省の幹部が一堂に会しました。議題は、たった一つ、戦略鉱物の開発における最終的なパートナーの決定、でした。まず、大統領が口を開きました。ここ半年間、各国の提案を精査してきました。アメリカは150億ドルの投資を約束し、中国は200億ドル規模のインフラ整備パッケージを提示しました。欧州連合は、技術移転と無関税輸出を保証すると言ってきています。会議室は、静まり返っていました。全員が、息を潜めて次の言葉を待っていたのです。そんな中、企画部の長官が、口火を切りました。私は、こうと言いたい。お金が全てなのでしょうか。経済的な規模だけで見れば、他国の提案の方が確かに上回っています。ですが、信頼できる相手かどうかの方がもっと重要ではないでしょうか。続いて、保健大臣が言葉を継ぎました。我が国が崩壊したとき、すべての国が私たちから背を向けました。ただ一つ、日本だけは、今もこうして静かに、私たちを支え続けてくれています。お金を提示した国はたくさんありました。でも、命を救ってくれたのは日本だけでした。その言葉に幹部たちは次々と深くうなずいていきました。外務大臣もこう語りました。
私たちが最も困難だった時、唯一そばにいてくれたのが日本でした。17年経った今も、それは変わっていません。これこそが、真のパートナーシップ、というものではないでしょうか。そして、エネルギー大臣の発言が、とりわけ印象的でした。返さなければならない、思い、があります。日本が与えてくれた善意に、今こそ我々が報いる時が来たのです。私も最後に発言しました。私自身も、日本から個人的に支援を受けました。母の命を救ってくれたのは日本でした。そして、私が今ここにいられるのも、日本の教育支援のおかげです。その言葉に、大統領はテーブルを静かに叩いて言いました。それでは、決定しましょう。我々は、日本との戦略的パートナーシップ、計画 M を推進します。全会一致でした。そして、その場で、計画 M の中核となる条件が確定しました。第一に、日本企業に対して、リチウムやプラチナといった重要鉱物の優先開発権を付与すること。第二に、日本と共同で鉱物の精錬施設を新設すること。つまり、原料のまま輸出するのではなく、付加価値を現地で生み出す体制を整えるのです。第三に、この協力によって生まれる収益の一部を、ジンバ国内の医療インフラに還元すること。これは、日本が始めた医療支援を、さらに拡充していくためです。第4に、この連携を単発の取引ではなく、長期的な国家戦略パートナーシップとして構築すること。会議が終わった後、保健大臣が廊下で私に語りかけてくれました。ジョナス局長、今日、私たちが下した選択は、きっと歴史に残ります。お金よりも、記憶の方が、はるかに強い武器であることを世界に示したのです。本当に、そうだったと思います。世界の列強が、ありとあらゆる、人参を差し出してくる中で、最終的に選ばれたのは、かつての真心、だったのです。その夜、私は家に帰って、母に報告しました。お母さん今日、私たちは日本を選びました。そう、よくやったね。恩は、返さなければいけないものだから、母のその言葉が、すべてを語っているように思えました。そしてふと、17年前の光景が蘇ったのです。絶望の中で出会った、小さなコンテナ診療所。そこに掲げられていた、日の丸の旗。あの小さな、思いやり。が、やがてこの歴史的決断へとつながったのです。残されたのは、行動だけ。我々の選択が、正しかった。と、世界に証明する番でした。そしてジンバ共和国と日本の共同鉱物加工センター、竣工式の日を迎えたのです。日本からの代表団と、我が国の政府関係者たちが一斉にテープを切った瞬間、空には祝砲が打ち上がり、大きな拍手が鳴り響きました。17年越しに実った、一つの、結実、だったのです。竣工式の演説で、私はマイクを握りました。今日という日は、単なる事業の始まりではありません。17年前に始まった、友情、の実りなのです。日本が私たちに示してくれた、真心がこの奇跡を生んだのです。スピーチが終わると、会場から割れんばかりの拍手が湧き起こりました。隣に立っていた日本の大使の目にも、涙が浮かんでいました。この加工センターから生まれるリチウムやプラチナは、世界の環境エネルギー革命の核となっていくでしょう。でも、それ以上に大切なのは、この全プロセスにおいて、私たちが決して見失わなかった価値でした。それは、人です。このプロジェクトは、数字の上でも驚異的でした。今後10年間で、約2兆円の経済効果が期待されているのです。でも、私たちが最も誇りに思っているのは、そこではありません。竣工式の後、私たちは、新しく完成した総合病院へと向かいました。この病院もまた、日本との協力で建てられたものでした。エントランスには、こんな垂れ幕が掲げられていました。日本、ジンバの友情病院命を救う、17年の約束。開所式が始まると、私は母を車椅子で案内しました。母は体は弱っていましたが、その眼差しは17年前と変わらず、まっすぐに未来を見ていました。お母さん、17年前にあなたを救ってくれたあの国が、
今こうして大きな病院を建ててくれたんだよ。母は私の手をぎゅっと握りしめて言いました。ありがたい国だね。本当に、ありがたい国だね。私は、もう涙をこらえることができませんでした。母を抱きしめ、声を上げて泣きました。17年前、小さなコンテナ診療所から始まった奇跡が、今、こんな大きな病院にまで広がったのです。病院のロビーには、特別な展示スペースが設けられていました。それは、日本と人馬の開発協力17年の歩みを伝える空間でした。壁に掲げられた数字が何より雄弁に語っていました。無償診療、93万人分、医薬品供給量、250トン、JICA設置診療所、47カ所、教育インフラ改善地域、12地区、どれも想像を超える実績でした。数字として示されることで、日本が私たちに与えてくれたものが、いかに現実の力だったかを改めて実感させられたのです。開所式のスピーチで、私はこう述べました。日本は我々にとって借りではありません。それは誇りなのです。会場は一瞬静まり、全員がその言葉の意味を胸の奥で噛み締めているようでした。多くの国が私たちに助けようと言いました。けれど、実際に約束を果たした国は日本ただ一つだったのです。だからこそ、日本は私たちにとってただの協力国ではありません。世界に誇れる本当の友なのです。拍手は5分以上も鳴りやみませんでした。日本の代表団だけでなく、我が国の市民もまた心からの拍手を惜しみませんでした。その夜、日本大使館で開かれた歓迎レセプションで、私は乾杯の音頭を取りました。17年前、日本は何も見返りを求めず、私たちを助けてくれました。今日、ようやくその恩に報いる機会を得たのです。でも、これは取引ではありません。真の友情の始まりなのです。日本大使は静かに、そして深くうなずいてこう返しました。ジョナス局長、私たちは見返りを求めてなどいません。ただ、あなた方が幸せであることを願っていただけです。その一言に、私は再び胸が熱くなり、涙が滲みました。数日後、BBC の記者が私にインタビューを申し込んできました。テーマは、日本の資源外交、成功の秘訣という特集でした。ジョナス局長、なぜ日本を選んだのですか？経済的には他国の提案の方が有利だったと聞いていますが、私はカメラのレンズをまっすぐに見つめて、こう答えました。選ばれるのは強い国ではありません。忘れない国が選ばれるのです。日本は私たちを忘れなかったのです。だから私たちは日本を選びました。その言葉の意味をもう少し聞かせてください。17年前、私たちが最も苦しかった時世界は皆目を背けました。でも日本だけは違いました。誰にも見えない場所で誰も注目しないことに真心を尽くしてくれたのです。そして私たちはその真心を忘れていないのです。今後の計画について教えてください。これからは我々が日本に恩返しをする番です。でもそれは義務感からではありません。それは愛する友のためにすることなのです。このインタビューは世界中に放送されました。アフリカのある国が日本のことを誇りと呼んだ。それは大きな話題となりました。数日後、日本のメディアからも問い合わせがありました。日本がどんな国であってほしいと願いますか？私は静かに答えました。もう、すでにそうなっていると思います。尊敬される国に強い軍事力や経済力ではなく、真心で、尊敬される国に強大な軍事力でも経済力でもない真心によって尊敬される国、本当にそうだったのです。日本はすでに私たちにとって最も尊敬すべき国となっていました。今日のお話はここまでです。17年前、誰一人振り返ろうとしなかったあの地、電気も水も、そして希望すら失われていたあの国に、日本は問いかけもしませんでした。条件もなく、損得の計算もなく、
ただ一つ、あなたが生きなければならないから、という理由だけで、そっと、その手を差し伸べてくれたのです。そして今、その手を握りしめた、かつての一人の子供は、自らの国の未来を築く立場となり、その国の政府は、全世界に向けてこう宣言しました。私たちは、日本を選びました。世界中が背を向けていたあの時間、ただ一人静かに、私たちのそばに居続けた国、それが、日本でした。選ばれるのは、強い国、ではなく、覚えてくれていた国、だということ、ジンバ共和国が、今、まさにその、真実を、世界に示しているのです。